お待たせしました。コールオブデューティーワールドウォーツートップ5スナイパーズウィーク1。今週は一体どんなスナイパーが集まったんでしょうか。第5位見ていきましょう。デコポン1473035チンズサチスプリングフィールド。まずは1球ツーインワンからのツーインワン。非常にクリーンなパーボンスリングでした。第4位海外234私もチームスプッチマーズチキルからのツーインワン、さらにツーインワン、そしてもう一人ファイブオンスリー2回でした。第3位ハードポイントイクロ、まずは1キル。ここでポイントの敵を警戒しています。クリアになったところでまずは1キル、スモーク越しに2キル、スモーク越しにツーインワン、さらにこのクイックショットファイブオンスクリーン、お見事でした。第2位チルノモーモード、残り15秒、弾薬庫に戻らずにスモークの中ツーインワンヘッドショット、そしてさらに戦車の上の敵を落ち着いてヘッドショット、4人ヘッドショット、さらにもう一度ツーインワンヘッドショット、6人ヘッドショットのクワッドヘッドショットリード、お見事でした。それを失って第1位レティチームデスマッチ、まずは1キル持ち替えて1キル、さらに持ち替えて1キル、さらに持ち替えてツーインワン。もう一度見ていきましょう。ブロンズスター、まずはスプリングフィールドカー、そしてもう一度スプリングフィールド、そしてカーに持ち替えツーインワン、オールスワップファイブオンスクリーンが今週の1位に輝きました。トップ5プレイズクリップ随時募集中です。応募は概要欄の URL からよろしくお願いします。今週の BGM はダーティーパムオブリビオンでした。チャンネル登録、コメント、高評価していただけるとやる気が出ます。